57分発ミュース海中部国際空港行き電車は4両で参ります。先頭車から1号車、2号車、3号車、4号車の順で参ります。お手持ちのミューチケットの号車番号とホームの号車表示を確かめの上、到着までもうしばらくお待ちください。57分発ミュース海中部国際空港行きはホームの前の方には止まりませんのでご注意ください。先頭車は1号車となります。